作動確認ランプのない作動式分布型感知器、空気感知器、作動試験、作動継続試験。今ですね、感知器回路電圧、DC25.20V、約ですね、それだけ電圧が出ています。今からですね、空気を注入して、感知器回路、発泡状態になると、これがほぼ 0V になります。この状態がですね、発泡状態になって、再びこの電圧値近くに戻ったときに、復旧状態になります。空気注入して、空気注入、発泡、作動継続試験に入ります。はい、電圧が 25.19V、復旧です。作動継続試験終了。